スケート足元に気をつけたレベル上げハウスダンスドリル10。今日はスケートのレベル上げ動画になります。5段階のレベル上げです。まずは V ステップ、すごくポピュラーな、ステップの仕方です。かかとを軸につま先を転がしてスケートでつなげます。反対も同じように。はい、レベル2はトレインです。トレインといっても、打ちすぎずスケートの足を滑らせる汗を意識したトレイン。3つ目は巻き足、すくい上げる巻き足でうまくターンを遠心力で生みます。このように全て、スケートさせるようなイメージ。次に、足で丸を描く。スケートのこう遊ばせる要素というか、すごい僕は、楽しく感じる要素です。さりげなく素早いですが、つま先の方で丸を床に描いています。そして最後に、サイドに動くスケート。ちょっとこう同じサイドなんですが、かぶせたり開いたりする。この使い方も結構ハマると気持ちよく感じます。では、大事なポイントを見ていきましょう。1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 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 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
6、7、8、1、2、3、4、5、6、7、8。はい、結構さらっと見えるんですけど、上半身をうまく使うとよりステップがしやすくなります。特にこのフォームですね、しっかりこう、なんていうんですかね、ポージングを、右左しっかり作るイメージで、このように腕をしっかり、後ろと前に持っていきましょう。あとは、この軽さを出すためにですね、こうダウンをしながらも脇腹で引き上げる必要があります。ちょっと、ね、意外と見た目では分かりづらいんですけども、しっかり、肩甲骨までグッと、後ろに引いた手をですね、引き上げてあげると、脇腹が突っ張るような状態、この状態を作るとダウンしつつしっかり引き上げる動作に持っていけると思います。あとは、これも少し見えづらいところですけど、溝落ちでバウンスをしっかり作ってリズムキープを行っています。以上のことを踏まえながら、もう一度最初から音の速さで見てみましょう。最後までご覧いただきありがとうございました。チャンネル登録と高評価ぜひよろしくお願いします。